夜になると寂しくなりますね。少し怖くなりますね。なぜかこういう自然の中に自分がすごく小さく、誰にも知られないところで襲われているような、襲われそうな、そういう感覚に陥ります。不思議な感覚ですね。今日は雨です。雨だったので、ちょっと木が濡れちゃいましたけど、こういう杉の葉っぱとか燃えやすいですね。